You know how I feel. It's the most earth-shattering news to come out of Hollywood in ages. 飛び出したここ数年間で最もショッキングなニュースです。アダムランバとアメリカンアイドルがローリングストーン誌の最新刊でゲイであることを認めました。ショックをみんな語っています。Okay, maybe people weren't exactly surprised by the news. One of the things that really just wasn't a shock was when you came out to the world. Yeah, right. ゲイであることを克服しましたね。そうですね。And that was in an article for Rolling Stone. Rolling Stone 誌の記事の中ででした。Were you all concerned about the reaction that you might get? 反応については懸念はしませんでした。Well, I knew that there were going to be certain people that didn't know. Although those people, I would question. 知らないと思いましたね。あまり認識が高くない方々もいます。しかし自分にとってもっと重要なのは自分らしくあること、オープンであることなんです。自分たちが重要なんです。18歳の時にはもうそれは分かっていました。同性愛者の人と付き合っていましたし、お母様も知っていらっしゃったと言ってましたよね。そうです、シアターですとか、Going out and socializing in the gay community in Los Angeles. ロサンゼルスで、it wasn't a big secret. I wasn't hiding anything. 社交していました。とにかく隠してはいなかったんです。しかし言いふらしてもいなかったですけれども、ゲイやレズビアの人たちはなぜ隠しているんだと言いました。でも隠したことはありません。言いふらしたことはありませんけれども、アメリカンガイドルのオーディションを受けてレコーディングアーティストになる、エンターテイナーになる。アメリカンガイドルのオーディションに行ったのはゲイコミュニティのスポークスパーソンになるためではありませんからね。告白したことでアメリカンアイドルでの優勝のチャンスが減ると思いませんでした。そうかもしれませんよね。まあそういった声はいつも今でもありますよね。大したことないと言って進むことができました。そうですね、まあ、あるがままに、これが現在のアメリカの状態、現実なんですよ。現在とても熱くなっている話題です。繊細な問題です。私たちの方がマイノリティですから。社会的政治的な問題が現在同性愛者のコミュニティの中で進んでいます。タイムリーな話題だと思いますね。ポップカルチャーにも反映されていると思います。しかし結局のところ、良い方に目を向けて前進するだけなんです。アルバムを出して2つのシングルがヒットして、そういったことをみんなが受け入れてくれているのだという証拠だと思いました。私たちは前進しているんだと思います。同性愛者の権利のために活動するときはありますか？音楽に集中していきますか？まだ決めていないんです。正直言って、もちろん意見は持っていますよ。しっかり言うこともできます。言うことを恐れてみません。しかしながら実際のところ、今回私が有名になってよかったのは、話を聞いてくれる人たちができたということなんです。ですので、こういった知名度を生かして活動するということも考えられましても、本当は分かってないんです。どっちの方向に行こうか。少しスキャンダルにもなりましたよね。そうですね、それについて話さなきゃいけませんね。アメリカン・ミュージック・アワード、2009年の受賞式でしたね。面白い体験でした。まあ、誰にとってもそうですね。そうです。まあ、知って知らなかった人たちもいましたよね。男性のバンドメンバーにいきなり来そう。苦情が殺到だったということですよ。すぐに1500件もお電話が入ったということです。グッドモーニングアメリカはあなたのインタビューをキャンセルしました。どう思いますこの騒動。当時私はもう手一杯でした。私の初めてのアメリカンアイドルの後の大規模なテレビ番組でしたから、その瞬間のためにさまざまな活動をしてきました。夏のツアーも行いました。アメリカ国内のツアー、とても情熱的なファンに会うことができました。ほとんどの人は女性ですけれども、ステージにブラジャーを持ってくるんですよ。それからヒップロールをするとキャーって叫ぶんです。ファンが求めているのはこういったことだったってことが分かりました。セクシー界を演じようと、それが私のエンターテインメントだと思いました。そういうふうにやろうと思いました。ファーストシングルはセクシーな内容になりましたね。それからそういった歌詞の作品ばかり作りました。
ファンが求めるような作品だったからです。そこでステージの上では調子に乗っていましたね。突然キスする時もありましたし、セクシーなダンスを踊ることもよくあります。そういったことはステージではあるんですよ。そして生放送でそれが出てしまったというわけです。番組の後やってしまったと思いましたね。でも今振り返ってみて、まあ、1年ほど経ちましたけれども、タイミングとしてはちょっと早すぎたかもしれません。まあ、あまり喋りすぎない方がいいですね。とんでもないことですから、これによって自分に傷がついてしまったかもしれません。一回のパフォーマンスでどんな風に人々が思っているか、まあ、傷があるとしたらそれを取り戻したいと思いますね。恨みを抱かれていると思います。あの1回のパフォーマンスだけではないと思います。私から離れていった人もいたかもしれません。それはダブルスタンダードに違います。ブリトニー・スピアーズとマドンナ、マドンナとクリスティーナ・アギレラとかもキスしてますよね、ステージで。ちょっと待ってくださいと言いたいと思いますね。みんなマドンナもクリスティーナ・アギレラもブリトニーもキスをして、でもみんな大騒ぎしませんでした。やはりですね、自分が男であるからだと思いますね。ゲイの男性であると、それを人々の前で見せると、そういった趣味は自分はちょっとというふうに言われてしまうんです。よく聞くことです。まあ、ストレートの人たちが毎日テレビでキスをしている、それは私にとっては逆のことなんです。まあ、不快感を与えたとかそういったことあるかもしれませんけれども、そういうふうに思う人もいるんでしょうね。まあ、やりすぎだったかもしれません。しかし自分としてはとにかく人々に音楽とダンスを楽しんでほしかったんです。Before the glam, we find out about the young Adam Lambert. 若いアダム・ランバートに注目します。そして、短パンとサンダル、ランバートがそんなものを、もちろんですよ、人間ですから。 So ladies and gentlemen, give a proper Hong Kong welcome to Adam Lambert. Now you grew up in a conservative area of San Diego. あなたはサンディエゴの保守派のエリアで育ちましたね。しかし、あなたには懐かしくないところでしたね。小さなアダム・ランバートどんな生活をしていたんですか？サンディエゴというのはとても保守派ですね。もっともっと保守派のところがアメリカ本土にはありますけれども、まあ、おかしな子供と思われていたようです。髪の毛は黒で、それから大きなスウェットシャツを着ていて、それから黒服ばっかり着ていました。タイトなスウェットパンツとか、それから髪の毛をベタベタにしてましたね。でもこんなおかしな子供だとは自分では思っていませんでした。自己表現だったんですよ。若い頃からパフォーマンスアートに移っていました。私は劇団に入っていましたから。And not only did I love the art form of it, but I think the social interaction that I got from it was really important. 劇団で学ぶということと、それから子どもたち、他の人たちとの触れ合いというのも良かったですね。学校では公立校でしたから、おかしな子どもと言われてあまり友達ができませんでした。ですので、アートと触れ合うという機会が多かったんですね。6年生。くらいの時にはもう女の子よりも男の子と仲が良かったですね。でもそのことは話しませんでした。他の人に言ったら大変なことになると思ったから。ハイスクールを卒業した後、すぐに自由になりました。自分はゲイだからと認めるようになりました。これまでは同性愛であるということを隠していたわけですよね。しかしながら、そういったことが報道されています。自尊心の問題と関係しているでしょうか。そうですね。証拠というのはありませんけれども、やはりティーネイジャーと言いますと、まあ、ファーストキスとかデートをするとか、そういった通過儀礼を経験しますよね。大人になっていくに従って。でも自分はそういった経験がありませんでした。今振り返ってみて、自分が自信を感じられるのはステージの場所しかなかったんです。普通の生活よりも自分にとって安全な場所でした。一つは自分が得意だったから、人々が見てくれるので自信を取り戻すことができた。そして自分らしくなれる。それからコスチュームを着て自分以外のものも演じることができた。私にとっては自分を守る手段でした。そこから今のアダム・ランバートが生まれていくわけですね。どのような変化をたどっていったんですか？
to 무명이었다 아담 람바토 카라 마치 와르케바 제타이니 It's strange. Fame is a very strange animal. 관광객까지만이 그리워났다도. 오카시나 기분ですね. I mean, I get to like go to amazing places. 素晴らしい 場所に 負けましたし. First class and first class in the restaurant. 面白いです. Kind of ridiculous about it. But then there is the pitfall of it. でも落とし穴があると思います。Anonymity thing, I do miss it sometimes. I miss being able to just have a normal day. 懐かしむこともあります。普通に過ごしたいと思う時もあります。自由がないと。パパラッチが追ってくる。そうですね、ファンとかパパラッチとかみんなついてきてしまいますから。まあそれは良いことだと思いますよ。興味があるということですから。パパラッチ、メディア、そういった人たちとの経験ですが、full like in-depth interview like we're doing right now it's so easy for people to take things out of context 誤解をされてしまう前後関係めちゃくちゃに報道されてしまうということが今一番不満に持っていることですね外側から人間を見てこの人物はそういった感じだと判断されてしまうということは簡単だと思いますIn actuality, しかし実際にはどうでしょう? I have a lot of sides to who I am. No, I don't. 様々な自分がいると思うんです。アイライナーとグリッター、ビーチでそんな格好していませんよ。もちろんしません。Why is he wearing shorts and flip-flops? なぜ短パンとサンダル、アダム・ランバートが、そんなふうに言われますけれども、人間なものそうですよ。一つ面白いと思ったのは、そういった一つの側面である人物を演じている自分がいるんです。それを見せると、その他のものを考えられなくなってしまうという傾向もあると思います。ゲイのおかしなシンガーであるとしか見てもらえなくなる。でも、全く普通の人物の自分もいるんです。T シャツも着ますし、週末にはお友達と飲みに行きます。普通のこともしていますよ。おかしな格好に見せるようにステージをしているんです。ビデオを撮ったり、レコーディングの時、あるいは写真撮影をする時には、自分自身の表現としておかしな格好をしてみるものなんです。でもそれはパフォーマンスですから。音楽は70年代、80年代のクラムロック、カプセルに乗せて未来へと打ち出したと、美しく書かれていますね。未来はどうですか？今の状態を維持していきたい、そして成長していきたいと思います。自分はとてもラッキーで、ツアーも回れています。アルバムも出しました。ミュージックビデオも出ています。ファンもたくさんいます。私の音楽を楽しんでくれています。それを手放したくない。簡単になくなってしまうものだから、とにかく音楽を作り続け人々を楽しませ続けたいです。ありがとうございました。アダム・ランバートさん、こちらこそ。